その彼氏超イケメンじゃん。しかも大手企業勤めだしさ。なんであんたがこんな優良物件ゲットしちゃってるわけなの？優良物件ね。まあ仕事は頑張ってるみたいだけどさ。私の叔父があの会社で人事部長やってて、そのコネで彼を入社させてもらったのよ。前の会社で揉めて辞めちゃって、なかなか再就職先が決まらなかったからさ。なるほどね。だから仕方なくあんたなんかと付き合ってるんだ。納得した。でも大志さんかわいそう。会社でもあんたのおじさんに監視されてるってことでしょ？おじは去年定年退職したからもう関係ないよ。なんだ！だったらもうあんたと付き合う意味なんて全然ないんじゃん。安心したわ。なんでゆかが安心するの？大志さんをいただいちゃうからに決まってんじゃないのよ。あんたのおじさんはもう退職してんなら別れたって何の影響もないでしょ？仮におじさんが退職してなくてもそんなことで縛り付けたりしないよ。だったら彼もらってもいいよね。ダメに決まってるでしょ。もう4年も付き合ってるんだよ。もう4年もいい思いしたんだからいいじゃないのよ。いやいや、そんな問題じゃないよ。ゆかさ、高校時代も私の彼氏略奪したじゃないのよ。略奪じゃないし、彼が私の方が好きになっちゃっただけじゃん。まあ私が魅力的すぎるから仕方ないか。前もって略奪宣言してきたじゃん。前もって言っとかないとかわいそうでしょ。かわいそうって思うんだったら略奪なんかやめてよ。今回は譲れないな。有料物件だし、顔がいいだけなら他にもいるけどさ、一流企業勤めってのが大きいのよ。勝手なこと言わないでよ。私フリーターだからさ、早く永久就職先探さなきゃいけなかったのよ。あんたは普通に働いてるでしょ。どうせおじさんのコネだろうけどさ。私は誰にも頼らずに別の会社で働いてるんだけど。ああ、あんたじゃコネがあっても大企業は無理だったか。私は誰にも頼らないで生活したかっただけだし。じゃあ大志さんにも頼る必要ないよね。だから私がもらうわ。大志に頼ろうなんて最初から考えてないよ。全然別の話じゃん。だって頼るつもりないなら別に一流企業勤めじゃなくてもいいでしょ。私はそんなんじゃなくて彼が好きなの。はいはい、綺麗事はいいから、どっちにしても彼はもらうからね。実は連絡先も交換したのよ。え、いつの間に？男の連絡先聞き出すとか私には全然簡単なことなんだからね。だからあんたが何言おうともう手遅れだし、残念でした。ちょっと本当にやめてよ。大志さんいただいたから案外早く落とせちゃったな。ま、相手があんたじゃ張り合いもないわね。わざわざ言ってこなくても知ってるから。もう何なの？今頃悔しくて泣いてるかなって。だから慰めてあげようと思ったのよ。私たち幼馴染だしさ。2回も彼氏奪っといて何が幼馴染よ。本当に最低。それにしても大志さんって思ってた以上に金持ちじゃん。車はランボルギーニだし、腕時計はロレックスじゃん。この年齢でこれなんだから実家もお金持ちなのね。実家のことは知らないよ。あまり聞いたことないし。そんな裕福な家庭だったんだ。当たり前じゃないの。絶対に逃がさないようにしないと。せいぜい仲良くすれば。私はもう関係ないから。関係なくはないんじゃない？あんたの働いてる会社って大志さんの取引先なんでしょ？で、大志さんがその取引担当してるって聞いたよ。確かにそうだけど、それがどうしたの？取引先変えようかななんて言ってたよ。まあ仕事とはいえ元カノとは会いたくないわよね。ちょっと何言ってるのよ。仕事は無関係じゃないの。だったら大志さんに言えば。まあ聞いてくれるわけないけど。あんたは結局何やっても私には勝てないってことよ。別に私は最初から争う気なんてないんだけど。そんな態度も気に入らなかったのよ。何かと透かしちゃってさ。別に透かしてなんかないから。だから本気で取り乱しなさいよ。
あんたは私に彼氏も仕事も奪われたの。どう？悔しいでしょ？これでもまだ透かしていられるかしら？わかったよ。私に本気で怒ってほしかったんだね。ほっとこうと思ったんだけど、遠慮なく潰させてもらうわ。あんたも大使もね。はいはい、負け惜しみおっつ。ほんと怒り方もダッサ。遠慮なく潰させてもらうって何？ヤンキー漫画でも読んでた？私を本気で怒らせたこと、二人とも後悔することになるから、もう後で何言ってきても絶対に許さないから、覚悟しといて。勝手に言ってなさいよ。それじゃさようなら。大使さんがいきなりクビになったんだけど、まさかあんたのせいじゃないよね？ちょっと時間かかっちゃったな。いろいろ準備必要だったしね。は？あんたごときに何ができるっていうのよ。ありえない。あんたはいろいろ誤解してるよ。まず大使の働いてた会社と私の会社が取引してたのは事実だよ。でもうちとの取引を必要としてたのは大使の会社の方なんだからね。は？弱小企業が何言ってんの？まあ小さな会社なのは認めるわ。でも去年画期的な新システムを開発したんだよね。ただ会社の規模的に販売チャンネルが少なくてさ、ある程度の規模の企業だったらどこでもよかったんだけど、まあ知らないとこよりいいかなって大使にお願いしただけだよ。ほら、やっぱりあんたが頼んだんじゃないのよ。だから言ったでしょ、どこでもよかったって。うちのシステムの販売でどんだけの利益が出てると思ってんの？そんな取引を個人的な理由でやめようとしたらどうなるかな。てかそもそも大使にはそんな権限なんてないんだけどね。は？大使は責任者って言ってたし、てか権限ないんなら取引も継続してるんでしょ？私がうちの社長に全部話したの、今回の事情を全部ね。そしたら取引先変えるって言い出しちゃったんだよね。激怒して怒鳴り込んだらしいよ。中小企業をなめんなって。うちの社長熱血感だからさ。は？まさかそれで？まあそれだけでもないんだけどね。もう一つ言ってないことがあるわ。これ以上何よ？これは大使にも言ってなかったんだけどさ、大使の働いてた会社って私の祖父の会社なんだよね。は？は？意味わかんないし、コネは部長だったおじさんって言ってなかった？他に親族はいないとも言ってないんだけど、大使に気を使わせるのも嫌だし他は隠してたんだよ。結果としてこんなことになるとは思わなかったけどね。え？冗談だよね。そんなのありえないんだけど。あんたがずっと透かしてたのって気取ってたんじゃなくて金持ち特有の余裕だったってこと？別に透かしてないから、あんたの育ちが悪すぎて関わりたくなかっただけなんだけど。それなのになんで中小企業で働いてんの？どうせ嘘なんでしょ。中小だから気に入ったのよ。少人数の会社だから結果さえ出せば早い段階でいろんな仕事を任せてもらえるしね。実際私も入社2年目だけど、社運をかけた大きなプロジェクトを任せてもらえたんだし、私としては大使を助けるつもりで頼んだのにな。本当は祖父の会社と関わりたくなかったんだからさ。まさかこんな勘違いするなんて。え？本当に言ってるの？冗談よね？それにさ、全部うちの会社にもバレちゃったのよ。祖父と役員やってる父まで謝りに来ちゃってさ、今後もどうか取引を継続していただけないでしょうか、うちのまどかを今後もどうかよろしくお願いしますとか土下座して。絶対嘘だし、そんな話信じない。もう何なのよ、ありえないし。自分の力で成り上がりたかったのに、なんか周りの見る目も変わっちゃうし、あーほんとムカつくわ。全部あんたと大使のせいなんだから。何その贅沢な怒り。あともう一つ言っとくね。気になったから確認したんだけど、大使の実家って別に金持ちでも何でもなかったよ。お父さんは普通のサラリーマンで、お母さんはパートに出てる。そんなわけ
けないじゃん。いくら一流企業勤めとは言ってもさ、30前でランボルギーニだよ。それね、私は触れてなかったけどさ、多分ローン組んでるよ。金遣い荒かったもんね。いつもお金ないって言ってたし、デートも毎回割り勘だったもん。ま、私としてはどうでもいいことだったんだけどね。え、マジで言ってんの？嘘だよね、ありえないよね。自分で確認したらいいじゃん。それにどうせ乗り換えるつもりでしょ。無理なの、子供できちゃったの。早く結婚したかったからさ、危険日狙ったりしたから。何それ、もうアウトじゃん。ねえ、お願い助けてくれない？もう結婚できると思ってバイトも辞めちゃったんだよ。いやいや、助けないし。来週から彼と一緒に暮らす予定だったのよ。それなのに彼もクビになっちゃったから、今聞いたら貯金もないんだって、実家にも頼れないって。そんなの知らないよ。ねえ、あなたのおじいちゃんに頼んでクビ取り消しにできない？ああ、それは無理だと思うよ。祖父も父もうちの社長から話を聞いて本気で怒ってるからね。でもあなたが言えばなんとかなるんじゃないの？言うわけないじゃん。なんで私を裏切った二人を助けるの？むしろスカッとしてるわ。それにあんた、私のこと怒らせたかったんだよね。ちゃんと怒ってあげたよ。ごめんなさい、もう二度とこんなことしないから。だから許して、本当にどうしようもないのよ。見捨てないでよ。せめてお金貸して。あんたお金には困ってないでしょ。あんたに貸すくらいだったら底辺 YouTuber にスパチャ投げるわ。そんなこと言わないでよ。お願いだよ、土下座でも何でもするから。何言ったって何したって無駄だよ。じゃあブロックするから、さよなら。やめて、助けて、お願いだからさ。ねえ、マドカ、私たち幼馴染じゃん。お願いよ、助けてよ。その後、ユカは子供ができたこともあって、結局大使と結婚することになったそうです。しかし大使自身は、もともと優秀な人間というわけでもなく、なかなか再就職先を見つけることができず、結局は派遣でなんとか働いてるんだとか。大企業勤めの前提で組んだ多額のローンも返済できなくなり、自慢のランボルギーニも売却して、それでも借金が残っているそうです。一方、私の方は、相変わらず熱血感の社長の下で楽しく働いています。一時期は大企業のお嬢様だとバレたせいで少し周囲の態度が変でしたが、みんな気さくな人なのですぐに元の状態に戻りました。